この夏特別に展示しているのがこの人面カメムシですね。人面カメムシやカメムシの仲間はですね、日本には輸入できない、生きたまま持ち込めないので、特別な許可をいただいて今飼育をしております。人面カメムシの面白さっていうのはその名の通り、人の顔、私が見るとどちらかというとお相撲さんの顔に似てるかなというふうな感じもするんですけども、表情が一匹一匹違うんですね。ちょっとこう悲しそうな顔をしているとか、あるいは怒っているような、顔つきとか、あるいはまた澄ましているような顔つきとか、時にはこうひげがあったり鼻が大きかったり開いてたりですね、いろんなこう表情があるのが面白いなと思ってます。今回生きているのもやっぱりそれぞれ一匹ずつ違いますね。で、標本でもその辺の表情の違いというのを、展示しておりますのでご覧ください。